こんにちは、新代理メンバーの高橋です。こんにちは、二四卒メンバーの稲山です。ちょっと緊張しまくりなんですけど、はい、よろしくお願いします。頑張っていきましょう。ということで今日はどこですか？セレブリックスさん。はい、セレブリックスさんに来ております。これまではですね、セレブリックスさんの営業の魅力のプレゼンをしてもらったりだとか、あとセレブリックスさんのレベルの高い商談のね、実演を見させてもらったと思うんですけど、その動画見てくれましたか？はい、見ております。おー、ありがとうございます。で、今回はですね、セレブリックスさんのサマーインターンを体験させてもらうことになりましたので、一緒に頑張っていきたいと思います。はい、バチバチ頑張ります。インターンを結構参加されてますか？そうですね、大体2、3回ぐらい参加してるので、はい、楽しみです。いけるかな？はい、頑張ります。ということで、できます。レッツゴー！ゴーということで、インターンシップ会場にやってまいりました。本日はどうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。では改めて私からも自己紹介をさせていただくと、はい、セレブリックスという会社のカンパニー部門でマーケティング統括部という、はい、マーケティングからセールスまで、はい、いわゆる新規のお客様にセレブリックスを認知してもらうところから獲得するところまでの部署を統括している影森太一と申します。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。じゃあ会社のご紹介もさせていただきますと、はい、セレブリックスってそもそも何をやってる会社かというと、うん、お客様が営業の採用ができないのであれば、我々の営業のプロ人材をご提供させていただいたりとか、あらゆるお悩みや課題を解決するために存在している会社がセレブリックスという会社となってます。はい、セレブリックスさんのインターンは実例をもとにしたコンサルティング営業を体験できるのが特徴です。学生の皆さんがセレブリックスさんのサービスを顧客役の社員さんに向けて提案するという内容です。顧客設定も仮想のものになりますが、実例に非常に近くリアルな営業現場を体験できます。実際はオンライン開催になりますが、今回は特別に対面で実施していただきました。今回は顧客役をセレブリックスの影森さんにご担当いただき、私たち旬代理メンバーがセレブリックスの営業パーソンとなってサービス提案をするというような内容になっています。事前に課題を送っていただき、今回の提案のためにある程度仮説を立ててきました。ぶっちゃけめちゃくちゃ難しかったです。果たして私たちはうまく提案することができるのでしょうか。営業職のインターンの雰囲気が皆さんに伝わると嬉しいです。頑張ります。はい、それでは早速ですね、はい、今日インターンを開始したいと思いますが、今日のインターンの要であるファクトファインディングについてまずは解説をさせていただきたいと思うんですが、通常を営業がお客様と対峙した時にやることは、一般的にはヒアリングをしてお客様の今起きている状況を把握するというものになるんですが、このヒアリングというのは何かというと、お客さんが表面的に話しているものを表面のところを聞いていくのがヒアリングです。じゃあファクトファインディングというのは、お客様に起きていることの背景だったりとか、なぜそれが起きているのか、原因って何なんだっけというところを事実ベースで確認していって、それが起きている要因を客観的に見つけていくような、お客様の事象を捉えていくような行為をファクトファインディングというふうに呼んでいます。こういった形でお客様の起きていることをお客様の言葉で鵜呑みにするんではなくて、それって実際にはどうなってるんだっけというところをしっかりと把握することによって、営業としてずれない正しい提案ができるということで、ファクトファインディングはセレブリックスの中でもとっても重要視している内容になっています。以上、簡単にご説明させていただきましたが、大丈夫そうですか？ダブル。まあ今日はあの練習だと思って、はい、ぜひあの一生懸命チャレンジしてみてください。頑張ります。はい、ありがとうございます。はい、じゃあお願いします。はい、お願いします。じゃあまずセレブリックスのサービスが顧客のどんな課題を解決できるのかを認識するために、顧客の現状について整理していきたいなと思ってます。はい。で、事前に出されたその顧客情報シートっていうのがね、あるんですけど、まあ、そこから読み解いてきたことをそれぞれ話し合いましょう。はい。ということで、はい、どんなことが分かりましたか？そうですね、なんかまず今回の多分お題のお客さんは、さまざまなフォーマットを請求書で5秒でデータ化して、うんうんうん、なんかバックオフィスを効率化とかクラウド化してるっていうサービスだったので、はい、結構なんか問い合わせとかは増加傾向にあって、うん、需要も一定ありそうだなっていう感触を受けました。まあ、確かに問い合わせ増加してるし、需要もあるからあまり問題なさそうには思えるんだけれども、
さっきのねファクトファインディングの話があったので、まあ、そこから考えると人が足りてないっていう話の裏にどんな目標があるのかっていうのを考えたいなって思ってて、でそこをシートの人が足りてないっていう話を見てみると、まあ、サービス出してまだ1年じゃん、だからもっとサービスを世に広めたいっていうような目標はあるのかなって思った。でそれに対して今サービスを広げるために人材が足りないっていう問題が1個ありそうだなっていうのは思いました。そうですね、うん、あとなんか営業他の業務と兼務してる人も結構いるみたいなので、だからリソースが足りてるかっていうのは本当に心配だなと思いますね。あとなんか採用も行ってるみたいなんですけど、そんなにうまくいってないんで、はい、同時に部長と役員も営業を行ってるみたいなので、全員営業みたいなイメージあるね。あるね、全員営業、なるほど、みんな営業出てるとしたら、なんか採用した人は誰が育成とか教育してるんですかね。確かに教育できてなさそうだね。それでいうと、あの人材足りないっていう1個目の課題は、まあ、営業代行のサービスで営業のリソースを広げるっていうところと、まあ、あと教育がちゃんとできてないみたいな感じの課題は、営業研修講師のサービスで、あの顧客の営業パーソンを指導するっていう部分が必要になりそうだなと思いました。そうですね、だからこの提案2個ですね、はい、でこれを正しそうか検証するための質問を今から考えていきます ね。 そうですね、考えていきましょう、はい。はい、影森さん、改めましてお時間いただきありがとうございます。とんでもないです。株式会社ルベリックスの高橋と申します。稲山と申します。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。じゃあ早速なのですが、本日は御社のご状況をお伺いさせていただいた上で、はい、サービスのご提案ができればと考えております。はい、よろしくお願いいたします。お願いします。まずはビリージーがリリースして2年目のサービスということなのですが、2年度以降はサービスをどのようにしていきたいとお考えでしょうか。そうですね、あの基本的には今は経理部門に限ってご支援するサービスとはなっているんですが、将来的には経理部門というところにとらわれていなくて、いわゆる法人間取引ですね、企業間の取引すべてをカバーできるようなマーケットを弊社としては取りに行きたいなというふうには考えています。ありがとうございます。はい、その経理部門をはじめとするより多くのニーズに応えられるサービスに育てていくということでしょうか。そうですね、まあ、そのためにこの 4,5 年はですね、このサービスにおいていろんなお客様との顧客接点を増やしていくっていうふうには今注力してますね。ありがとうございます。はい、その顧客接点をこれから増やしていきたいとのことで、現状の営業体制についてお伺いしたいんですが、はい、まず営業パーソンが追っている目標についてお伺いできますか。そうですね、今体制でいうと基本的にはいわゆる分業制で、はい、やってます。はい、インサイドセールス部隊、フィールドセールス部隊になっていまして、インサイドセールスは月120件ぐらいですかね、のこう商談機会、いわゆるアポイントの獲得を追っていて、フィールドセールスはだいたい月15件の獲得目標で動いているっていうのが今現在ですね。はい、はい、ありがとうございます。はい、目標に対する、はい、あの実績は現状の体制で達成できているのでしょうか。そうですね、あの基本的には達成できています。そうなんですね。インサイドセールスはだいたい150件ぐらいアポイント獲得できていますし、はい、フィールドセールスでいうと15件の目標に対して17件の獲得ができているので、はい、目標達成に関してはほぼ問題なくできているというのが現状ですね。ありがとうございます。一方でお電話の際にちらっと、人員が足りてないということもこぼしていらっしゃったと聞いております。はい、具体的にはどの部門で、はい、あの人が足りないというふうに感じておられますか。具体的な部門でいうと、まあ、全部って言ったら全部になってしまうんですが、はい、まあ、今現状どんな営業体制かというと、まあ、来るものを拒まずというような、はい、いわゆる取れるところを取りに行っているというようなところなので、目指すべき最適な体制になっているかというとなってなかったりするので、この辺は少しずつあの揃えていきたいなというふうには思ってますかね。ありがとうございます。はい、さら僕の方からも質問させていただきたいんですけど、はい、営業と別業務を兼任されている方もいらっしゃるというお話だったんですけど、はい、営業の方 の、 その育成だったりとか教育っていう部分は一体どなたが担当されているんですか。各部門にリーダーを置いているので、その人間が教育も含めて担当しているというのが実態になってます。ただリーダーも営業目標を持っていて、営業行為も行っていたりするので、正直手は回ってないっていうのが実態ですね。なるほど、ありがとうございます。はい、それでいうと、その社内の営業体制っていうのは今後どのようにしていくのがその理想的な状態なんでしょうか。
具体的な人数とかをじゃあ各部門何人必要だみたいなところが見えてるかでいうと正直、まあ、決まってないっていうのが今の実態になってます、うん、営業のこう人数を増やしていってまずは兼任がそれぞれの部署で発生してたりするので、うん、この兼任は解消していきたいなっていうふうには思ってます。あとはその今リーダーがプレイングもしているっていう話をさせていただいたのでマネジメントをしっかりと一貫してできるような体制は作っていかないといけないなっていうのは感じてますか、ね、人数に関してなんですけれども、はい、人材は採用で確保されてるっていうことだったんですけど、はい、現状確保は難しい状況だと結構伺ってまして、うん、この認識で合ってるんでしょうか。募集したら応募は来るんですが我々が求めているその人材レベルに達してるかっていうとやっぱり達していなくて、はい、なので採用につながっていないっていうのが今の現状です、うん。なるほど、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。そしたらこれらの情報をまとめて次回セレブリックスがご提案できるサービスの方にお話しさせていただきますのでよろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。楽しみにしてます。で早速発表準備していきましょうか。はい、それでじゃあプレゼンしていきましょうか。はい、はい、影森さん、はい、改めてお時間いただきありがとうございました。ありがとうございます。今回の質問を通して我々が考えた御社の課題が2点ありまして、はいはい、1つ目が営業パーソンを増やして現場のリソースを拡充していかないというような、課題で、はい、2点目が自社の営業パーソンを育成して営業の体制をボトムアップしていかないというような部分だと考えました。この2点はどういうふうに考えました、はい、そこで私どもセレブリックスが提案できるのはまず1つ目の課題に対しては営業代行という形でサービスを提供させていただいてもう1つの課題に対しては営業研修講師という形で解決させていただこうと思ってます、はい、営業代行では御社のサービスを販売する営業パーソンを増やして、まあ、より多くの顧客接点を得るというところとあと営業研修講師にサービスに関してなんですけどここを利用していただいて自社のリソースを割かないでも、うん、その顧客の営業パーソンの育成ができるという部分で、はい、対応可能かと思ってます、はい、その部分を強化することで結果的に展望とされていたより広いニーズに応えられるサービスに育てていくという願望を叶えられると思います。よろしくお願いいたします、はい、ありがとうございます。質問していいですか。はい、はい、最初に行うのは営業代行で御社の方々がまずは我々の代わりに営業してくださいということですよね。はい、はい、そういう形になります。それはインサイドセールスの領域をやっていただくのかフィールドセールスのどの部分になるんですか。そうですね、正直ちょっとそこら辺までまだ詰められていなかったので、はいはい、今後詰めていって、はい、またご提案させていただければと思います。あ、そうなんですね、はい、御社っていろんなサービスラインナップがある中で、はい、今回私の話を聞きながら営業代行と営業研修に絞った理由とかもなんかあったりされますか。営業代行に絞った理由といたしましては営業を他の業務と兼務しているっていうのは人もいるという話があったのでリソースが足りているのかなっていうような心配があり、うん、営業代行にさせていただきました。ああ、そうなんです、はい、じゃあこうシンプルに人がいないところをこう本社が補填してくださるっていうことで、はい、ご提案いただいたっていうことですね、はいはい、人がいないところを補填するっていうのもありますし、はい、あと兼務されていて、うん、でその兼務を解消していきたいというような話もあったのでこちらでリソースを保管できるかなと思い提案させていただきました。なるほど、わかりました、ありがとうございます。最後もう一個だけ、はい、営業研修をご提案いただいたと思うんですけど、はい、何の研修のご提案なんですか。はい、そのまた細かい点につきましてはまたこちらでまとめさせていただいて、はい、また再度ご提案させていただければなと思います。じゃ今回は大枠のご提案、はい、ということなんですかね。はい、わかりました、はい、私からは質問は以上で、はい、改めて御社以外のところも今比較検討しているので、はい、改めて御社のご提案内容を検討した上でご連絡をさせていただきます、はい、ありがとうございます。はい、今日はありがとうございました。ありがとうございました。フィードバック影森さんお願いいたします。はい、正直、はい、なかなか学生さんだと普段触れない SaaS だったりとか、はい、経理とか、はい、請求書とか、はい、そのトレンドの領域の課題を営業になりきってご提案するなんて機会はなかなかないなと思うので、ないです。
めちゃくちゃ難しかったんじゃないかなと思います、はい、途中まで頑張ったんですけど最後の質問のところで崩れました。そうですよね、はい、なかなか触れてこられなかった領域をしっかりとこう今回のインターンを通してお客さんとコミュニケーションを取ることで、はい、一つの答えにたどり着いたということはまず価値だと思ってます、はい、本当に素晴らしいことだなというふうに思ってます。なんですが正しく営業していくであるとかお客様と向き合うっていうためには、まあ、ここのポイントは押さえておかないといけないよね、はい、というところがあるので今からフィードバックさせていただきたいと思います、はい、まずお客さん以上にお客さんのサービスやマーケットを理解していないと話にならないということなんです、うん、特にセレブリックスは営業のコンサルティングをしてたりとかお客様の営業の中身から改善していく、うん、本質を改善するというところが僕たちの存在価値だったりするので、はい、今回セレブリックスの営業コンサルタントになりきってお客さんと向き合うということは経理の請求システムであるとか経理のマーケットやいわゆる法改正といったところは当然理解してないといけないし、お客さんがどんな思いでこの事業を立ち上げて何を目指しているのかというところをちゃんと話の中で理解していかなければ良いご提案はできないし薄っぺらい提案になってしまうので、まずそもそも事前準備が大事ですよということ。営業に臨んだら何が必要かというとお客様の現状の質問はたくさんできていたんですが、はい、どこを目指しているのか、うん、ここがあまり明確に把握できてなかったなと思います、うん、そもそもスタートアップベンチャーこれから事業を伸ばしていくっていうことは今まさに資金調達をしたりとか投資をしている、はい、何のためにが存在していて、うん、目的が必ずある。そもそも影森さんこの事業って未来どこ目指してるんですか、うん、こんな質問がしっかりとできないと今だからこれやってるんですねということが営業側も腹落ちしないんですよね、はい、だここはちゃんと目線を合わせていくためには聞いていく必要があると、うん、で現状把握の中で次のポイントでいくとお客さんの実態のところはこうもろもろ確認をしていけたと思うんですけど、はい、お客さんの言葉鵜呑みにしちゃってる、うん、でこういうふうにやっていきたいんですよね、あそうなんですねってなってるのでそれってなんでなんですか、はい、で1個切り込んでいく、その理由って何なんだろう、ここを理解しなければやってる事象しか出てこなくてその理由だったり背景、うん、理解できなかったりするのでこの部分はぜひ把握する質問をしていただきたいなというふうには思ってます、はい、あとはコミュニケーションの仕方とか笑顔とか基本的なところはすごく僕良かったなと思っているので、うん、気持ちのいい営業だなと思いました。挨拶もしっかりしてましたし、ただやっぱり営業ってお客さんに気に入られるだけじゃなくて時には、はい、お客さんに指摘をしたりっていうようなお客さんに一歩切り込んでいく踏み込んでいって、うん、お客さんがやっている実態とあるべき姿ここをちゃんと比較して修正していく、はい、気づかせていくっていうことも営業の役割である、はい、お客さんに一歩踏み込んでいくことで新たなコミュニケーションが生まれてきたりするんではないかなというふうには思ってます、うん、ありがとうございます。以上簡単ですが、はい、フィードバックとさせていただきます、はい、今撮影してることを忘れてめちゃめちゃしてしまいました1回のインターンに参加してこんなに営業について学びが得られるっていうのは、そうですね、大きいですね。日頃の営業にもバリバリ活かしていけそうです今回のこのインターンの内容どうでしたか？もっとしっかり深掘ったりとか、はい、踏み込んでいく必要があるんだなっていうのが感じました。悔しかったね。いやちょっと悔しかったですね。悔しかったね、うん、次回はもっといい提案ができるようにします。楽しみにしてます。はいはい、ということでインターンを実際にね私と稲くんで体験してみたんですけど、このインターンに参加するメリットっていうのをまたあったら教えていただきたいです。このインターンのメリットというか特徴になるんですけど、はいはい、まさに現場体験だと思っていて、はい、営業パーソンになりきる、なんなら営業の中でも難しいコンサルティング営業、うん、ここになりきって架空のお客様、それも詳細まで設定されている架空のお客様の課題解決をヒアリングであるとかファクトファインディングという実体験を通して考察をしてプレゼンするという一連の流れを含めて、かつそこで顧客役をやっている人間は実際の反応でやります。つまり実際に営業を受けた時にいいなと思えば、いやぜひ発注したいっていう回答になることもあれば、検討する、いや全然ダメだっていうリアルな反応でやっていくので、営業現場やコンサルタントになりきって
インターンを体験できるというのがまさにこのインターンの醍醐味なんじゃないかなと思ってますね。本当に自分が営業マンになったかのような感じで、もう没頭しちゃいましたね、はい、集中しすぎましたね、で実際に怖かったです。ちょっとえもう最後の質問の時とかめっちゃ焦りました。怖かったですじゃないですね、実際の営業のような緊張感がありました、はい、あそういうことですね、はい、でもう一つのメリットでお伝えをすると、はい、実際の営業の現場に出てるコンサルタントや営業のプロからその実際にやっていただいた営業に対してリアルなフィードバックをさせていただきます。そこは具体性にあふれてますし、営業を目指す上ではここを押さえておいた方がいいよというような、これから学んでいくべきものもリアルにフィードバックさせていただくので、このポイントはインターンの一つ大きな魅力ではあるかなと思います。ありがとうございます。はい、ということで今回参加したセルフリックスさんの営業のサマーインターンは概要欄から応募可能です。本選考直結なんですよね。はい、そうなんですよね、はい、本選考直結らしいので、新卒の皆さんぜひサマーインターンを応募してみてください。ということで今回もありがとうございました。ありがとうございました。じゃあな、バイバイかみ合わない